トークボックスあるあるでよく聞くことがあるんですけど、これ結構体に悪いんじゃないのってよく聞かれるんですよ。あんまり実感したことはないんですけど、人によってはこの音がいきなりガーンって入ってくるんで、いきなり鼻血出たりとか脳震盪になったりする人もいるにはいるらしいです。僕はなったことないですけど、ちょっと気合が必要な楽器なんですけどここ何やってたかめっちゃ気になってたと思うので、こっちはこう差がしゃくりっていうんですか、ちょっと下からキャリフォルニアってつけるためですね。こっちはビブラートでこれを組み合わせてやるとそういう感じになります。はい。ちょっと疲れちゃってあんまり喋れないんですけど、今日のこのイベントは、チャリティーイベントということで、地震があってから自分なりに何ができるかって考えても結局できることって言ったら戦うは熾烈で、自分には音楽しかないなっていうことで、なんかできるんじゃない、なんかできるかなと思いながら家でこうね、停電に怯えながらピコピコやった作ったっていうかカバーなんですけど、なるべく皆さんが知ってる曲の方がいいかなと思ってカバーを選んで今日は最後の曲に、してきました。最後の曲めっちゃ本当に静かな曲なので、のんびりここを見るなんかいろいろ思い浮かべてくれた方が自分はやりやすいかなと思うので、それぞれが思うなんか、家っていうかホームっていうかそういうものを、感じてもらえれば嬉しいかなと思います。最後の曲お願いします。